ってるか。世の中の出来事は二つに大別できる。知るべきことと知るべきではないこと。ジェフリー・エゼルアート、あんたは後者に手を出した。私は信念に従ったまでだ。そうかね。では報いを受けろ。お父さん。確認しろ。用は済んだ。忘れない。あのカラスの入れ墨。左腕。右腕。カラスの入れ墨をした三人の男。お父様を殺した男たち。絶対忘れ。また、あの夢。余裕ね、プリムロゼ。本番の前に居眠り？やっぱり売れっ子は格が違うわ。ふん、そうやって済ましてりゃいいさ。プリムロゼだって所詮酒場の踊り子だもの。飼いならされて男にこびるだけの小さな女よ。ええ、そうね。し、無駄口はそこまで。ヘルゲニッシュ様よ。グズグズするな。客が待ちくたびれてるぞ。前座どもは言った言った。たっぷりと稼いでこい。出来の悪い猫ども。プリムロゼ、お前だけだ。わしが頼りにしとるのは。身に余るお言葉ですわ、師範。お前が舞台に立ってから、この酒場は大きくなった。だが、勘違いするなよ。誰のおかげか分かってるな。はい、感謝しています。無知な小娘に、わしが一から教えてやったんだ。愛想笑いはどうした。誰のおかげでいい暮らしができてると思ってる。一橋の踊り子になるまで育ててやったのはこの。いいか、恩を忘れるなよ。支配人様。それでいい。
わしは素直な猫が好きだ。舞台が終わったらいつものようにわしの部屋に降りて優しく撫でてやろう。プリムロゼ、出番だ。分かったわ。たっぷり愛想を振りまいてこい。はい、支配人様。遅かったな。ごめんなさい。しっかり頼むぜ。さあ。やあ、ふん、ありがとう。大丈夫か。調子はどうだい？おうほう。
さて。あらあら。大丈夫？ユースは？いい加減にしなよ。やめてよ。ふん。ちょっと。ユースは。おい。ちょっと待て。プリムローゼ。支配人さん、実は。ほう。私、いいか？はい。さすがね！やれやれ。ねえ。私。ねえ。
いえ。そうは言われましても。ねえ、私の踊り見てみたいでしょう。そうは言われましても。分かりました。失礼いたします。おお。またな。左腕の男。いいか、わかるな。そんな、プリムロゼ？任せて。ユースは？ねえ、私。本当はあったかいから。ユースは？ありがとう。
それで？それが。いいかね？はい。うん。